ばい、暑いの苦手。でも夏フェスとかあるからね、楽しみ。今日スーツ着て通勤したとこ、やばいね。そうだよ、ゆいは40度にならないと半袖着ないので、半袖着てたら言いますね。あれゆいち今日40度じゃないよって。あ、ネタロウさん、クマありがとうございます。クマ嬉しい。シュウカさん、ゆいやず、あ、ゆいやずだって。あとありがとうございます。ゆいやず、あはは、来た。ロコちゃんどうした。あ、半袖警察じゃん。そうですよ。まあもう彼女はレッスンです、すでに半袖は着てらっしゃるんですけど。まあ許しましょう。すごい、あなたは怖いよ。ちょっとロコちゃんの声がする。フスフス言ってるでしょ。すぐってやるんですよロコちゃん。あ、ランプありがとうございます。アリスさん、あ、違う、そう、スウォンヒロさん、ありがとうございます。ウルトラフェス絶賛二次販売中です。お、じゃあぜひ、まだ買えるみたいなので、ぜひ皆さん撮ってない方は買えるのかな、買ってほしいな、会いたい。ロコちゃん鼻炎、鼻炎なのロコちゃん。今日も会議嬉しい。あ、フェス申し込んで嬉しい。コーシーさん嬉しいな。あ、見てこれ買ったの。さっき書いた。あずこと焼きあずきですって練習で試し書き、これ書いた、そのまま残しといてたわ。なんか情けない字してますね私って。ちっちゃい、違う、これでたまに使おうかなって。なんか書いてほしい絵とかありますか。あ、嘘、そんなこと言わなきゃよかった。こんばんは西谷さん、こんばんは、こんばんは。ホワイトボード来た。そう、なんか、この前のショールームでめっちゃカンハン言うじゃんロコちゃん。ちょっとあなた泊まれる。充電が 2%。 え、ユナ、ユナ 2%。 ユナ勉強大丈夫。やっほー、 2% で来てくれてる、嬉しい。試しにロコ書いてみて。わかった、ロコ書くね、ロコ書くか。よっしゃ、集中しますね、集中。あ、ロコこっち見てくれた、嬉しい。いいよいいよ、待ってて待ってて待って待って。あ、やばいやばい、狙われてる。ロコこっち見て。あ、お、めっちゃうまいかも、やばい、すごい、めっちゃうまいかも。勉強しながら16教師が自分、勉強しながら嬉しい。ん、18教師ロコです。ねえ、ハンハン言ってる。じゃーん、これがロコです。ヤギ、あいつき違うよ、あい、あずきだよ、あれであずきって読む。うまい、うまい、だって。アバター見てください。え、シナモンだ、あずちゃん、おいしい、シナモン、おば、オッケー、覚えた、シナモンに変えたのね、オッケー。あずちゃん、やっほー。トイプー感ある、ほんとに薄りたがり。そうなんですよ、この子目立ちたがりなんですよ、ほんとにね。ロコちゃん、テスト休憩にあずのショールームっていうの違う。え、そうなの、ゆな、そうなの、テスト休憩なってるの。ちょっとゆなにいい成績
待ってるねって LINE したから、ちょっとあず楽しみにしてるわ。頑張れゆな、いい報告待ってるよ。サンリオの好きなキャラクターはマイメロちゃんとキティちゃん。でもマイメロちゃんが最近好きかも。結構中学生違うよ違うよ、もう高校生も卒業してますよ。ありがとうハート、イエーイ。じゃあユナ書いてあげるね。ユナはかわいい。すごい無言。はい、もうできました、ゆな。はい、じゃじゃーん、チャーヒナも来た、ほんと。はい、最強スマイル、テスト頑張る。これはポイントはお目目が大きいところと前髪がちょっと斜めになってるのがユナです。そう、どうですか。ユナテスト頑張ー。そう、あ、確かに、ね、涙袋もちゃんと書いたの。これ涙袋ですよ。怖いとか言わないでよみんなね、頑張ったんだからね。えロコちゃん、私うまいな。うん、どういうこと、待って待って待って、じゃあひなの書くか、ひなの書くか、よっしゃー。あ、ちょっとあなたひなのね任せて。可愛いの飛んだ。ゆらちゃんおかんけん、そんなことないよ、うまいよ。あずはひなの書くね。じゃあ、あ、やばいやばいやばい、ひなのたいの、はい、これかわいいかも、めっちゃめっちゃかわいいかも。じゃじゃーん、お姫様になりたいのって書いた。このポイントは髪が長いのと顔をち顔をちっちゃいのがひなのなので、ひなので初見です。だって嬉しい。どうですか、でもわかるよね、18期のメンバーでこれ誰って言われたらひなのでしょ、わかるでしょ。どう、どんな感じ、泣けるだって言うな。ねえ泣かないで、めっちゃうまいでしょ。あず本人見てる、見てるかな、ひなのどう、ちょっと書いて。髪が異常に長い、そうだから顔の小さいプラス髪長いでめっちゃいい感じになってると思ってる。あずには、あずからしたらバランス悪すぎです。それがひなのなんですよ、もう顔の小ささが異次元なんです。スクショしたよ、だって。やばい、残される。あ、なんか来た、ひなの、なんか髪の毛虫っぽいね。なんで虫っぽくないじゃん。どう、ひなの、うまいでしょね、虫ってね、なんてこと言うんだ、自分の似顔絵描いてあげてるというのに。すごい照明映って
丸の中にひなの、うまいですね。はい、そんなことでって感じです。ゆなちゃんに比べたらまだいい似てるでしょ、似てるよね。来週の一発ルームでイラスト描いてねイラストね、でもみんなゆいとか絶対やばい気がする、画伯だ気がする。ひなのどこにいるの、ひなのどこにいるんだろうね、お家かな。ロゴうまかったのに一気におもろいロコー、ロコちゃんもいますよここに。あ、そっぽ向かれたのでやめます。また今度言うのも書いて書いて、明日見るわ。でもユナも、ユナってうまいの、うまくなさそうだな。ユナも一発ルームあっという間に早いよね、一発ルームめっちゃすぐ終わっちゃった。なんかさ、今やってる方もさすぐ終わるんだけど、やっぱ見てる方もすぐ終わった、びっくり。あっという間、楽しかった、みんな面白かったよね。そう、なんかめっちゃ喋る、やっぱ喋るうまいなって思った18期は全体的に。あ、やだやだ、ロコちゃんずらさないでよ。みんなのこと知れていいね、いつも大会5分それな。そうですよね、しゅうくんさん、しゅうくんくんって言って、しゅうさん、かすみんの絵、かすみんの絵うまいの、楽しかった、前秒で終わる、コメント拾って、拾ってるよ調子。エーゼルワイスうまかったね、みんな。ちょっとさ焦るんだけど、うますぎて、みんなどうしよう。あ、めっちゃさペン食べてる、ロコやめて、やめて。特にカスミンうまいよね、カスミン本当に繊細、カスミンいると一気に安心するもん。あ、すごい、シーマンマサヒロさんハートたくさんありがとうございます。コシーさんもなんか鳥みたいなやつとラン、あ、じゃあありがとうございます。消化線さん、この宝箱ありがとうございます。と姫ありがとうございます。嬉しい。が決定戦は一発ルームでしたら誰になるんだろう、誰になるんだろうね。え、アドの予想はユイ、ユイがやばそう。ちょっとまあいつものことですけど、一発見て嬉しい、これからも見てくださいね。なるほど、リコーダー練習配信、あ、確かに面白そう。あ、でもそれだと分かっちゃうもんな、できてるかできてないか。唯一そんなにか分かんない、唯一ができ、あ、でも今美術とかあるから上手いのかな、唯一楽しみだな。ちょっとそういうのやってみたいね、確かに。しもちゃんさん、ゆいちも画伯なのか分かんないけど勝手に予想で言ってる。そうなんですよ、あ、明日も、あ、じゃあ来週あなたも出るということはまた、え、どうなんだろう。でもさ、リコーダー8人の画伯風なんだよね、だからさ私やる枠あんのかなみたいな、わかんない、どうなんだろう。そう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 、あずちゃんの好き上昇中ですって言ったらかすみに怒られるかな。お、ロンリーボーイさん、バチバチですね。じゃあどちらが勝ち取るか、ロンリーボーイさんをなんちゃって。あ、初見さんかわいい、ありがとうございます。しかも ISZ2271 さん、こいつさんだるま、ありがとうございます。だるま、すごい、なんか今日さランプ多いね。ヒロさん、ヒロさんがたくさんランプくれる、嬉しい。ランプランプランプの魔人
今日いつもより涙袋キラキラしてるように見える。確かに。どうなんだろう。確かに。これは指原さんのリニーミューのやつをチュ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 ってやってやつやってます。あずは純白器の釣り師。そんなことないです。私まだ釣ったことあんまないんですよね。いいねいいね。好きなリコーダーってど、ん、好きな子のリコーダーってドキドキする。どういうこと？あ、なんかテストとかあります。その好きな子がリコーダー吹くとドキドキするのってこと？ねえカリカリしないでよ、ロコちゃん。カリカリかわいい。本当にハート100個受け立て。にゃんなかさんありがとうございます。ハート、ね、カリカリしてくる。そうだよロコちゃん、かまってちゃんだよねえロコ。あ、すごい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 じゃんすごいじゃん。ちょっとおいでこっち。よいしょ。こんばんはよっさん、こんばんは。つられつつあるかも。だって嬉しい。ぜひ釣っていきます。私大量頑張ります。大量頑張ります。だってロコちゃんとのスクショタイムだって。ロコちゃんほらね、ペロペロしないで。はい、ね、手どうなってんだろう。こんなになさかわいい。あ、コシアン派、つぶ派。私はコシアン派です。コシアンしか食べれません。あ、嘘、それはないけど、言い過ぎたけど。ダバイドさんこんばんは。え、嬉しい、そんなこと言ってくれる。餌なしでも釣れる自信。餌、確かに。餌ってなんだろう。ロコアーズは癒し。お、ほんと？どっちが可愛いか迷うわ。日に日に可愛くなってくれてるって。ねえロコちゃん今ゲップしたよ。ちょっとダメでしょ、女の子でしょロコちゃん。ゲーとか言わないの。あ、ケンチさんハート100個と嬉しい。トシヒデさんもバラありがとうございます。ケンチさんありがとうございます。カスタード派のアズちゃん。まあ一応そうですね。確かにそう、満腹なのかな。そう、さっき食べたから餌ね、食べちゃったからね、いっぱい。そうらしいです。私服の趣味が似てる。あ、確かに私服の趣味誰が似てるんだろう。結構みんな、でもゆめみんとひなのとひなのかなは結構同じ洋服着てるイメージ。なんかそういうリボンとか可愛い系着てるイメージある。私誰と同じなんだろう、わかんないな。ね、めっちゃやめてよ、ロコ。シナモンは、え、シナモンくんも好きですよ。でも、え、シナモンくんはほんと18禁の中でめっちゃ人気です。サンリオ行ったことあり、サンリオピュールランドってことかな。行ったことありますよ。食べ物美味しいです。カレー食べました。ハート100個、え、嬉しい。シマチロカスさん、嬉しい。すごいな。やったー、ハートハート。あ、坂山チョコジローの雑誌売ってないです。ネットで、やっぱネットで買おう。あれ買います、ほんとかわいい、つけたいもんバッグに。皆さん坂山チョコジローっていうお菓子知ってますか。私がツイッター、あ、ツイッターじゃない、月から愛のお手紙で送ったんですけど、そしたら何人か食べてくれたみたいで、めっちゃ美味しいのでおすすめですよ。18期でハンギョドン推しはいないですね、多分。夢の国は何のアトラクションが好き。え、でもあれかな、山なんて言うんだっけ、なんだっけ、なんだっけ、山の名前。あ、なんか山 C のさ乗り物ってさ似てるから名前が覚えられない。なんだっけ、山
火山のやつが好きです。ディズニーの写真可愛すぎた、本当嬉しい。そうビッグサン、違う、あのビッグサンダーじゃない、あの C の方の火山なんだっけ、センターオブジアース、センターオブ、そうですセンターオブジアースが好きです。あのビューンって上がる時がめっちゃ楽しいですよね。よくスーパーで見かけます。え、そうなの、さくやまチョコジロ美味しいですよね。あずきちめちゃくちゃカチューシャ似合ってて好き、ほんと嬉しかった、嬉しい。ソアリン、あソアリン忘れてた、ソアリンめっちゃ好きです。私初めて乗った時涙出そうになりました、すごすぎて。ねえ確かに、ねえディズニー8人のマジで行きたいな早く。いやーだってサニーさん、いやーってなんやねん。中華さんランプありがとうございます。コアラのマージにアルフォートのやつ食べたら美味しかった、すごいすごいね、贅沢食べですね、いいですねそれ。ランドの好きなキャラクター、ランドにとかあんのかな、好きなキャラクター、でも私は普通にミニーちゃんが好きですよ、もうミニーちゃんですね私は、ひたすら。そうミニーちゃん大好き。ディズニーといえば、あ京王線だって、難しいこと言ってる。カチューシャいっぱい持ってそう、でもあめっちゃ持ってるかも、結構持ってる多分。そうディズニー好きだから大好き。さすがだ、 USJ 行ったことは2回だけあります。 USJ も好きですよ、でも寒すぎてなんか苦い思い出ばありますね、寒かったあの時。ミニーちゃんが一番似合いそう、楽しかったよディズニー。いちごミルク味あんの、知らないんだけど、いちごミルクか、あズッキーさん、あ確かにあのカチューシャいっぱいミニーちゃんの日にTikTok で上げてたイメージあります、可愛かったです。冬つらいですよね、なんかなんでだろうね、なんかすごい寒かったイメージ。あまず大阪っていうのが寒いのか、大阪って寒いんでしたっけ、なんかすごい寒かった、東京より寒いイメージある。あずちゃんいたら何でも楽しそうになる、楽しくさせますよ楽しかったですよ。あリーナベル、あ可愛いですよね、すごい。私でもシェリーメイちゃんのカチューシャを持ってます。ディズニーもまあ確かに、でも夏よりはマシじゃないですか、私夏は本当にちょっと無理な気がする、ディズニーは。冬はまだね、なんか冬は綺麗すぎてなんかあんま寒いって感じないかも、食べ物あったかい食べ物食べまくるし、だから夏は本当に暑い絶叫行けマジ大好き大好き。おロゴがチラッてしてるかわいい、雨ディズニー嫌だね、雨嫌だね、確かに雨嫌ですね。夏のディズニーはつらたん、本当にそれそうなんですよ、ショー水浴びれば大丈夫すごいね楽しそう、水浴びなんか今年なんかやってたんですかね、この間やってなそうだったけど。はじめましてトムさん、はじめまして、やっほー嬉しい来てくれて。雨だとそう前髪ね、確かに嫌だね、崩れんのやだね、ちょっと。またランプ、ペンギンヒップさんランプありがとうございます、鳥さんバラありがとうございます、すごいランプ、なんで今日こんなランプいっぱいいただけるんだろう、やだ落ちちゃった、嬉しいですね。冬と夏、夏と冬絶対冬です、私は冬が大好きです。
冬が好きなんですよ、どうしても。ちょっとすいません、一瞬。失礼、すいません。アラジン来てん、確かにそうなのかな。秋が好き、秋と春が好き。やっぱ最近花粉症なくなったんで春が大好きになりました私。冬しか勝たん、それな。そうなんです、冬しか勝たんなんです。お、ペンライトいただきました。おーちゃんさん、あずこい嬉しい。いつもおーちゃんさんありがとうございます。しょうかせんさん、星ありがとうございます。なんかね、花粉症なくなる、私もびっくりして、今年なんか2年前ぐらいから本当にあんまなんなくなった。めっちゃ目かゆいってわけじゃなくて嬉しい、なくなった。多分こいつさん、だるまありがとうございます。おお、いっぱいいっぱい。夏は早くできるから好き。え、そうなの、夏って早くできるの？暑すぎて、暑いって起きるからかな、知らない。高校生ぐらいは夏が一番、そうなんですね。私高校の時もさ、あの自転車で通学してたので、もう暑すぎてもう毎日苦痛でした、行く時。はちゃさん GG ありがGG、 これありがとうございます。コジーさん、ラブレターありがとうございます。丸岡ゆきさん、星ありがとうございます。みとんさん、ランプまたランプありがとうございます。明日はいきなり回す、あー明日緊張してきた、汗かくの。でも確かにアイス食べれるのはいいですよね、夏たくさんアイス食べちゃいそう私。汗は嫌だよね、みんな。ぴーちゃんさん、ペンライト赤ありがとうございます。コジさん、こんばんは。愛知のいちごさん、ぬぬ、こんばんは、こんばんは。あず出遅れちゃった、こんばんは。ゆかさん、こんばんは、嬉しいです来てくれて。冬のアイスも好き、確かに冬のアイスもいいですよね、あったかいところで食べる冬のアイス最高ですね。お風呂上がりは分かります、食べますよね、アイス美味しいですよね。クレオパトラの夢さん、こんばんは、こんばんは。え、足音聞こえる？カタカタしてたって、来たよ今。そうなんですよ、ロコちゃんも足音です、カタカタ鳴るんです、うちの床的に。18期生はなんか親近感も、俺の誕生日の、すごい、いいじゃないですか、このまま親近感ワキワキでいきましょう。今日あずすぎてサーティワン食べた、だってうまいですね。汗かきは誰？私汗かきますよ結構。ロゴちゃんめっちゃ歩いてる。来月誕生日、嬉しい、嬉しいじゃない、おめでとうございます。誕生日だっていいですね。お、2000人さんもいる、嬉しい。こんばんは、ワークさん、こんばんは、こんばんは。なんかさ、ツイッターのさ、あの一番上に自己紹介みたいな、あの一番最初の投稿あるじゃないですか、ピン付けしてる、あれがもう、すいません 20% ってきちゃった。999いいねで1001回行ったんだけど、また999いいねになっちゃって、あー押したいって思ってるところです。ずっと多分今も999いいねなんで、皆さん押してください、いいね。え、いいねしときます、嬉しい。いいねとフォローお願いします、ツイッターお願いします。誰が1000いいね押していただけるのでしょうか。ちょっといいねしてくる。みんな言っちゃう、面白いの。ケンさん、あずちゃんかわいい、ありがとうございます、初見なのに嬉しい来てくれて。
ケイチさん、ドルマありがとう。ゴイチさん、クマありがとうございます。トシノリさん、ハートありがとうございます。あー、もう千一いいね。あーとか言っちゃった。嬉しい。これでもう3桁に戻んないように祈ります。ツイッターフォローしてください。ぜひ投稿するので、知り合い全員え、お願いします。はちゃさん、嬉しい、そんなこと言っていただけて。ケンシさん、だるま8個嬉しい。100個受け取りました。プロフィール画像あずち、え、嬉しい。やばい、これで眠れる。これで眠れる。だってフォローしてるよ、嬉しい。皆さんぜひフォローお願いします。今何人だろう、1770人ぐらいだったので、でも1000ん2000かん3000だ、間違えた、3000だ、3700何人ぐらいだったので、すごい、もうでも3000人いて嬉しいです。ぜひいいねお願いします。いいねじゃない、フォローといいねお願いします。すごいですよね、あっという間に3000人。富士山くらい、お、確かに。うまい。あ、またランプ来た。ヒロさん、ヒロさんランプお好きですね、嬉しい。ナマステ、愛それ。夏までに目指せ5000人、頑張りましょう。頑張ります。なので皆さんフォロー外さないでね。ぜひヤギ小豆に 1票を、1フォローを。あ、それうまい。めっちゃ変な配信になっちゃった今日。本当嬉しい、いつも。そう、自撮りね、頑張っ、なんか自撮りとかほんと慣れてないので結構大変です。これからもっと上手くなるように頑張ります。結構自撮りの研究で平田由紀さんをたくさん私は見てます。もうあのカメラロールに平田由紀さんばっかです。本当にお顔が好きで、では平田由紀さんのフォルダ作ってます。もうあのはい、アルバムに作ってます。すごい、もう一日一回は絶対見ます。下町のカスさん、宝石バーガーありがとうございます。そうなんです、お上手で本当にお顔が素敵なので参考にさせていただいてます。トンちゃんパパさん、こんばんは。こんばんは。え、コジさん、そう、嬉しい。あ、見ました、多分。嬉しい。え、タグチョンさん、逆にあずちゃんのフォルダ作ってくださってます、嬉しい。ぜひ見てください、ちょこちょこ。日に日に自撮りが上手くなっていけたらいいなって思ってます。平田さんがアズルーム見に来たら、え、もう喋れなくなっちゃう気がする。平田由紀さん本当に お話ししてみたい。本当にでも可愛い、綺麗すぎて本当にお顔が。え、嬉しい、ホルダー作った主演モーサーとはるかさん、嬉しい。おかゆさん、あずちゃんのスクショだらけです。本当ですか、嬉しい。平田由紀さんはあんま話したお話できたことがなくてね、私が全然おしゃべりできない人なので、おしゃべりしたいです、いつか。18期の編集用アカウント作ったから、え、多分見てますよ私。ちゆかさん嬉しい、いつかツーショット撮りたいです。幸せですね、そんなの毎日見ちゃいます私。
あずちゃんの自撮りで毎日癒されてる。本当ですか、嬉しい、ありがとうございます。あずちゃんメールの人とタグつけられて見ますよ、見ます見ます、シータンさん余裕で、私めっちゃ絶対見るので。はいいねとか押せないんですけど、私は全部見てるので、もう押したいところをいつもこらえてます。はっ、ダメだって思ってやってますよ。アズセン用スマホ買うかなってそんなリッチなことするんですか。見られてる、見てますよ。おーえ、嬉しい。え、こんばんは、チップとデールさん、ハヤトさん、こんばんは、嬉しい。ニャンナガさん、だるま100個、嬉しい。あ、そう、ペンキンさんも、ペンキンヒップさんも、いつもありがとうございます。だるま100個、もう赤いもん、すごいすごい、嬉しい、やった、かわいい、だって、ありがとうございます。やばい、救急車がいる、聞こえるかな、救急車いるとワンちゃんって泣きますよね。ダメだよ、泣かないでね。あやちゃんにどれもかわいい画像作る、どれか、え、はちゃさん、あのどう、なんか動画みたいな作ってくれてましたよね、あの画像組み合わせたみたいな、めっちゃ好きで保存しました。え、そうですよ、ワンちゃんって泣くんです、救急車とかパトカーだっけ、救急車だっけ、消防車、消防車か、消防車で泣いちゃうんですよ、ワンちゃんって。うん、そう、泣いちゃうんですよ。ヤーピーさん、姫ありがとうございます。ミトンさんもバラありがとうございます。コジーさん、アイスありがとうございます。熊本に住んでらっしゃるんですね。会いたいですね、いつか。ロンリーボーイさん、会いたいです、しょっちゅう聞いてますロコちゃん、おとなしい子だね。おとなしくないですよ、でも確かに今おとなしいかも。あ、3000人さん、嬉しい、ありがとうございます。確かにさっきよりおつ、おそわり、ずっとおそわりしてる、寝てないでずっとおそわりしてます。ジャーキルーム、はい、3人目です。白身ニューロちゃんガスよく見てます。お、嬉しい、アズのところ来てくれて嬉しいです。ぜひその中にも私を入れてくれたら嬉しいです。来てね、これからも。わーくんさん、美少女あずちゃん、嬉しい。あ、配信中って理解した、あ、理解したかも、なんかね、始めた、かまってくれないやって、ちょっと拗ねてるかもしれない最近したガチャガチャは、あのチロルチョコ系のやつのポーチで、あのなんだっけ、きなこ餅が出るまでやった。まあ、2回で出ました、きなこ餅、かわいかった。ロコちゃん、ショールーム慣れたかな。確かに慣れた、慣れてそう。今度ガチャガチャ、あ、確かに今度ガチャガチャたくさん見せたいな、楽しそう。サイさん、ランプありがとうございます。ランプ多いですね、本当に嬉しい。あーちゃん、ショールームやっと見れた。お、ヨッさん、嬉しい、来てくれて。毎日お菓子系多い、確かに多いですね。あ、あとあれもしました、ジブリのトトロとメイガニのガチャガチャをしました、可愛かった。で、そう、
ジブリのやつとかは500円ぐらいした。高かった。可愛いけど。18期生、確か18期生犬飼って、結構みんな飼ってますよね、犬。ワンちゃん。みんな可愛い。飼った。小日向さえとカスミンとアズが飼ってんのかな。そう、可愛いですよね。本当ワンちゃんって可愛い。高いですよね。500円は高いよね。でも可愛いから言っちゃった。小顔だね。しゅんせいさんありがとうございます。そんなことないですよ。多いね。多いですよね。猫派、確かに猫も好きです。私大体全部好きです。ジブリ夏に新作。そうなんですね。やばい、ジブリ大好き私。うちは、柴犬大好き。すごい可愛い。ジブリパ、ジブリパーク行ってみたいです私。めっちゃ、わかります。本当に、本当に行ってみたくてやばいんです。行ってみたい。ジブリパーク誰か連れてってください。私を、行ったことある人いますかね。ジブリで一番好きなのは、でも絵が可愛いのはやっぱキキが可愛いんですけど、好きで言ったら耳をすませばとかコクリコザが結構好きかな。あ、三鷹の森美術館は結構行きます。私結構行きます。ちょこちょこ行ってます。こんばんは、バビルンさん。こんばんは、嬉しい。今すぐ行ける。そうなんだ。ジブリパークは愛知ですね。愛知のなんか愛となんとかのあの広場みたいな。耳をすませば地球や行きたい。めっちゃ行きたい。わかります。あのロータリーガールです、ありますよね。めっちゃ可愛いですよね。もうめっちゃ行きたい。ほんと行きたい。あ、行きたいってなってます。毎日毎日は嘘。よく見ます、ジブリパークの図を、地図みたいのをよく見ます。愛知遠いですよね。遠いんですよ。私もエサシーさん、姫ありがとうございます。ハチさん、ランプ、あ、ランプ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 、お、いっぱいいっぱいありがとうございます。ランプが止まんないよ。わ、すごい綺麗。イエーイ、ランプ、あ、綺麗だった。可愛いだって。おけいさん、おけいさん嬉しい。レゴランドなら行ったことある。私逆にないですね。安定の可愛さ愛してるよ。たかっちさんありがとうございます。愛してる。森コロパークだったら、だった時行って、めいちゃん、あ、知ってます。あのめいちゃんの家ですよね、トトロの。めっちゃ可愛い。あれリアルなんですよね。めっちゃすごい。おやちゃんさん、こんばんは。こんばんは。ユニバ、ユニバ楽しいですよね。私大好き。コウホネさん、あずき巣に点々だけど、あずきってきました。残り10分。あー、本当だ、早い。やっぱ早いですね。18キランドなら行ったことある。あ、ユナのやつじゃないですか。推し瞑、推し瞑想中みたいな書いてあった。嬉しい、来てくれて。ワークンさん、あずき、あずきの絵文字嬉しい、ありがとうございます。あっちゅうまで砂あっちゅうまで砂。タグちゃんさん、ちょっとどうしちゃった。あずちゃんもジブリに出てきそうな雰囲気。本当ですか。私ジブリめっちゃ、あの3秒ぐらい出てる人かな。
主人公ではないな絶対私は。この前逆上がり公演全然アイス見て可愛さにびっくりしました。にゃんなかさん嬉しい、嬉しい、そんなこと言っていただけて嬉しい。コーシーさん、ヤギとあずきだ、すごいですよね、私の名前で絵文字完成できて、ヤギとあずきがあるんですよ、すごいびっくりした、だから昨日使っちゃった。成績桜ヶ丘、そう、私めっちゃ行ってみたいんですよね、一人で行こうかと何回も思った。姫ありがとうございます。ヨッスさん、ネタロウさんも星ありがとうございます。お、ちゃんひながツイートにリプしてるよんだって、お、楽しみ、久しぶりに AKB 劇場公演、嬉しい、チップさんぜひ来てください、待ってます。私トシピンさんありがとうございます。初見、かわいい、ヤギとあずき、ヤギとあずきいっぱい来た、嬉しい、ほんまや、そうなんです、ファンマーク、これこれになるの、どっちがいいかな、どっちがいいと思います、ヤギとあずきか、あずき、愛、あずき、愛につきであずきじゃないですか、だからハートにつき、でもハートにつきの方がかわいくないですか。なんかヤギとアズキだとなんかこれ言っちゃあれだと思うんですけど、なんかヤギがちょっとふんふんしてるみたいってコメントに書かれてました。確かにって思ったけどちょっと嫌だな。だよね、やっぱハートと月でいきますわ。ハートと月で私は行きますね。あ、最近聞いたよね、見た、嬉しいですよね。じゃあハートで、ハートと月でお願いします。でもたまにヤギとアズキも使わせてください、なんか親近感湧いちゃったから。そうそうです、ピノヒロさん、それです、ハートと月です、ヤギとハートと月でも、あ、ヤギとハートと月でいいじゃないですか、確かにそれいいですね、めっちゃ確かに良き、月はこの月がいいな、三日月がかわいい、使い分けるよね。そう、使い分けましょう。あと5分ということでランキングを読みましょう。13位、ペンギンヒップさん、ありがとうございます。12位、ミトンさん、ありがとうございます。11位、アキダンさん、お、初めて読んだ気がする、嬉しい、ありがとうございます。10位、鳥さん、ありがとうございます。9位、 ISZ2271 さん、ありがとうございます、嬉しい。8位、下町のカスさん、ありがとうございます。7位、昇華船さん、ありがとうございます。6位、これヒロさんでいいのかな、ヒロさん、ありがとうございます。5位、コーシーさん、ありがとうございます。4位、ネタロウさん、ありがとうございます。3位、ヨスさん、ありがとうございます、ゆけんさんで嬉しいです。2位、コイチさん、ありがとうございます。1位、はちゃさん、ありがとうございます、感謝感激です、本当に嬉しい、ありがとう、ありがとう。良い、良いだって、ほう、こうほねさん、今日も楽しい配信嬉しい、ありがとうございます、こちらこそ。まさっちさん、はじめまして、はじめまして、配信ありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございます。最後にスクショタイムだって、スクショタイムしますね。じゃあよいしょ、前髪を整えてちょっとよいしょ、はい、
中八期ポーズ見えない。はい、ハート付きポーズ難しいな。ハート付きポーズ、ハートと付きこれ絶対違うよね。でも三日月っぽい若干。イエーイおーすごい、本当ですか、これかわよい、嬉しい。今日もかわちい、嬉しかった、嬉しい嬉しい、たくさん褒められて嬉しいですね、幸せです。ケイケイさん、え嬉しい、少ししか見て、いやでも見てくれて嬉しいです、ありがとうございます。今日もヤギアズキちゃんが大好きでした。シュウカさんありがとうございます。ポーズ考えるの楽しい、もう慣れてきたかな、すごい。確かにでも楽しい、皆さんがコメントしてくれてるから私が楽しく配信できてます。はい、お疲れ様でした、お疲れ様です。可愛かった、ロコちゃん、んロコちゃん、ロコちゃん、ピちゃんさん、ロコちゃんやばいぞ、ロコちゃんに征服されてしまう。またねー、ケイチさん、またねー。ロコちゃん配信終わっちゃうよ、ちょっとちょっとちょっと、フォローしました、嬉しい。マッキさん、うん、まさ、まだまだで、まさっちさん、初見さんです、しかもありがとうございます。今日も前髪バッチリ、あ嬉しい。初見さんこれから使おうと、ハートと星、バックンさん使ってください、ぜひ。また見に来るね、だって嬉しい、また見に来てね。ロコちゃんもアズちゃんも、お嬉しい、ありがとうございました。え皆さんおやすみなさい、いい夢を。そうですね、ありがとうございました、ありがとう、またねまたねまたね私ショールームやるよ、ぜひ来てね。あバイバイ、30分だ、バイバイ、